今回はひろゆきさんに論破されず口論できそうなキャラや人を紹介します。まずはアイシールド21よりひるまよういち、天才頭脳かつ毒舌で悪魔的な部分もあるひるま、ひろゆきさんと口論対決をしてほしいです。どんな言葉にも屈しなそう。続いてデスノートよりヤガミライト、知らずと知れた天才、漫画内でもエルと高度な頭脳戦を繰り広げた。口論となると少し幼稚な部分もあり、必要以上にイライラし痛いところを突かれて論破されそう。続いてドラマリーガルハイよりコミカドケンスケ、弁護士で性格口が悪いキャラ、悪知恵も働き口論は最強のイメージ、作中でも論破するシーンもあり、弁護士の腕前は確かなのでぜひ戦ってほしい。最後はネットフリックス海外ドラマペーパーハウスよりセルビオ・マルキナ、コト教授、強盗の計画を何手先まで読むかなりの頭脳を持つ本作の主人公、冷静さや分析力を持っていて口論も最強のはず、教授が一歩リードか。皆さんはひろきさんとどんな人やキャラが口論してるのを見たいですか？ぜひ教えてください。